どうもお疲れ様です。速稼塾の久保です。いつも体のエイダの情報を送っていただきましてありがとうございます。で、私としてはね、体のエイダが一進一退を続ける中、今ね、ビットコインとそれからXRP ですね、こちらの方に新しい玉を立ててみたところなんですよ。まとまった金額でですね。で、以前は暗号通貨っていうと少ない資金がなくなるか、もしくはその少ない資金が莫大に増えるかっていうね、とっても割のいい投資だったと思います、黎明期はですね。でも昨今価格が落ち着いてきて、ともすれば入る時期によってはね、ガクンと損するそういうふうな時期にも入りました。私の参入は2014年とか2015年だったんで、ほとんどの玉が利益を出していただいて、ただ決済できてないっていうだけなんですけどね、課税対象がちょっと高いですから。ですんでね、今含み益ばっかりがこう乱立してる状態なんですけども、今後はその含み益をね、なんとかこう決済していきたいなっていう目論みもあるんですが、残念ながら決済するタイミングはもうね、2度ほどあったんですけども、そこをねちょっと失してしまって、利益には間違いないんですけども、なんかね、含み益が多い時っていうのを見ていってしまったんで、今決済したら損しちゃうような気もしますね。ただやっぱり異常に過熱した時期があったというふうに考えを変えると、例えばビットコインなんて300万前後が妥当なのかもしれないですよね。で、つまり今の金額です。300万前後でプラスマイナス、そうですね、10% ぐらいを推移して、いわゆるレンジを引いてるっていうふうに捉えることもできますんで、そこはね、それぞれの投資家としてのセンスが疑われるところなんですが、私の場合は300万前後、プラスマイナス 10% でレンジを引いてるのが、ビットコインの適正価格なんではないかなって気がしますね。これ根拠はね、ほとんどないんですよ。ただずっとチャートを見てきての感覚なんですよね。ですんで FX もそうなんですけども、 FX は確かにテクニカル理論ってのはあるんですけども、ただそうは言ってもずっと見ているとなんとなく感じる感覚の方が当てになったりするんで、これが山間でも何でもなくってね、今までのこの蓄積の数々なんでしょうね、きっと。例えば今ビットコインが100万になることって私はなかなか考えられないですし、じゃあね、500万700万になるかっていうと、これもね、はっきり言って10年以内には難しいんじゃないかなと思うんですよ。そういう意味で言うと、ビットコインのおよその価格ってのも200数十万とかにはなかなかなんないと思いますんで、どんなに落ちてもね、270、80万で止まるんではないかなと思いますし、じゃあ逆にどんなに値上がったとしても300、20、30万で止まるんじゃないかな。要するに需要と供給のバランスもありますし、あとね、結局300、20、30万になるとそこで決済したくなる人は出てくるわけですよ。私もそうですけどね、逆に、下落する時の要因っていうのは狼狽売りっていうのがやっぱ多いわけなんですけども、さすがに狼狽売りするような人はもうすでにこの暗号通貨市場から撤退してるんではないかなと思います。何回も何回もね、上振れ下振れする中で相当懲りたんじゃないかなと思うんですね。で、細かく細かく暗号通貨にしっかりとくっついてきてる人っていうのは、やっぱりそれなりにもうできてる人かなと、あと余剰資金をちゃんと整えてる人なんじゃないかなと思いますんで、それいろいろ考えていくとね、根拠はほとんどありませんよ。根拠はほとんどないんだけども、ビットコインに XRP っていうのはその上振れ下振れに対して大きく利益を取っていけるんじゃないかなと。ただしやっぱり数十万とか数百万レベルだと、このリスクに見合った利益は取れないんで、やっぱりもうちょっと大きいまとまった金額での投資をせざるを得ないのかなというところでね、私はビル1棟を買うような気持ち、それから土地を500坪とか1000坪買うような気持ちで暗号通貨今捉えてますかね。いずれにしても大きな余剰資金がないともう暗号通貨の市場ってのは入っていけないんじゃないかなと感じているところです。はい、じゃあ野村さんいかがお感じでしょうか。その他皆さんからのご意見もお待ちしております。カルトネーダもうちょっと値段上がってほしいですね。それから、そう同じブロックチェーンの仕組みを使って NFT 事業、こちらの方は伸びしろがかなりあったんじゃないかなと思います。特に昨年から今年今ぐらいにかけてかなりね、伸びてきましたんで、私はそのタイミングが良かったなと思いますね。昨年わけのわかんない時期に乗っておいてよかったかなと、ちょっと博打みたいな乗り方をしたんですけどもね。で、今からも伸びていくと思いますけども、ここからは人工的にどう伸ばすかって話なんで、マーケットを広げて商品をたくさん整えてサービスをたくさん整えていくっていう風な、いわゆるビジネス感覚が必要な、ビジネスと投資をこう組み合わせたようなね、そんな市場になる、それが NFT だと感じております。また時に応じてですね、動画の方で進捗をお話したいと思いますので、またよろしくお願いします。それではお疲れ様です。